今日は変わりゆく広島駅をテーマにお送りしていきます。その内容がこちらです。はい、駅ビルの名称が発表になりました。番組冒頭でもお伝えしましたが、広島の陸の玄関口広島駅のビル、商業施設の部分の名前が今日発表になりました。名前でございますが、みなまという名前でございます。 JR 西日本と中国 SC 開発は今日、新しい広島駅ビルの商業施設名をミナモアと発表しました。水の都広島を象徴する川の揺らめきや瀬戸内海の水面のきらめきをイメージして名付けました。この新駅ビルをみんなの駅ビルと、私たちの駅ビルと感じていただきたいというような、広島のことをもっと好きになる場所になりたい。名前やロゴの選考には市民や学生のほか専門家らが参加し、広島のみんなの思いが込められました。気になるロゴは来月発表されます。さらに今日は増床工事中の商業施設駅へに入る店舗も発表されました。注目は東京や大阪などで高級スーパーを展開する成城石井の広島初出店です。このほか化粧品店や雑貨店といった3店舗が中四国初出店です。増床部分には合わせて7店舗が入り、9月下旬から10月上旬にオープンします。そして駅ビルの開業後はミナモアの一部となる予定です。さあ、改めて今日発表になった駅ビルの商業施設の名前、それがミナモアなんですね。文字や音の観点からも親しみを持ってもらえるようにと、県民だけじゃなくて小説家や音楽家からも力を借りて名前をつけたそうなんです。森さん、この名前の印象いかがですか？だから音の響きとかにもこだわったと、はい、いうことなんですね。はい、そこにその、水の都の川と海も入るんです、はい、瀬戸内海もしっかり入っていると。そうなんです。広島ならではを感じてもらえるような名前になっているかと思います。そのミナモアなんですけど、先ほどのミナモという部分の他にも、みんな、つまりみんなの駅ビルとして、もっとモア、もっとみんな多くの人が集まる場所になる、もっと広島を好きになる場所になるという意味が込められています。そして増床工事中の商業施設駅へに入る新たな店舗も発表になりました。広島初出店となる成城石井なんですが、大阪や東京でも人気のスーパーが、森さん、広島初上陸です。ほう、はい、正直ちょっとよくわからない、存じ上げないんですけれども、はい、何が売られてるんですか？ですね、直輸入のワインやチーズ、お惣菜、世界や日本からこうえりすぐられた食品が、購入できるスーパーなんですね。井上さん、どうですか、成城石井は？私はその大阪とか行った時に見たことはあるんですけど、はい、学生時代はちょっと勇気が出なくて入ったことはないので、はい、社会人になった今、広島でちょっとチャレンジできるというのですごく楽しみです。はい、本当に駅の改札の近くにある場所なので、県内外の方、もちろん広島県の方も利用する、そんなちょっとリッチなというかこだわったものを手に入れることができるスーパーになっています。はい、そして中四国初出店の店舗なんですが、バーム、こちらは資生堂が展開するブランドで、木の豊かな恵みを感じられるフレグランスや化粧水などを扱うお店です。さらにミュシャ、こちらコスメ店なんですが、画家ミュシャ財団公認のブランドで、ギフトにぴったりなフレグランスなどを扱うお店ということです。そして雑貨店のスイサボンは沖縄初のスキンケアブランドということで、井上さん、楽しみなものばかりじゃないですか？本当ですね。食品からこの美容に関するものまで本当に幅広いラインナップで、ゆっくり見て回りたいです。はい、そうですよね。毎日をちょっと特別にする、そんなお店も多く入っています。はい、これらは今年の秋に先行してオープンしまして、来年の春ミナモアがオープンした際にはミナモアと一体のゾーンになるということでした。ミナモアにはこれらの店舗も合わせて200店前後入る予定で、買い物だけではなく広島の人が働く場所として多くの人に利用してもらえる場所になるということが期待されています。さて、改めてになりますが、現在建設中の広島駅ビル、2020年から工事が始まりまして、地上20階、地下1階建ての駅ビルです。
私が昨日撮影した駅ビルなんですが、外観にはですね、広島駅という文字が木村が確認する限りでも3箇所見えました。工事は8割進んでいて、うん、外観の工事はもう終盤に差し掛かっているということです。全部で何箇所に広島駅って出るかは分からない。そうですね、完成をお楽しみに。分かりました、はい、楽しみ、はい、で今内装の工事を進めているということで、順調に工事は完成に向けて進んでいるということでした。そして駅ビルの2階から6階には今日名前が発表になりましたショッピングセンターミナモアが入ります。西棟の7階から20階にはホテルグランビアサウスゲート、そして東棟の7階には映画館が入ります。屋上には広場もありますので、こういったところでイベントの開催も期待されます。はい、そして今やっぱり路面電車の工事が大規模に行われていますよね。そうなんです、駅ビルの中央の2階部分に路面電車が乗り入れるんです。こちら広島電鉄の路面電車の新ルート、駅前大橋線が乗り入れる工事が今順調に進んでいます。広島駅前の交差点に架かる大型の橋梁はいよいよ来月設置予定ということで、それに伴いまして広島駅前交差点は通行止めが行われます。6月13日、16日、17日の深夜から明け方にかけて、この時間帯では通行止めになります。また南口のタクシー乗り場も利用不可、この時間帯は利用不可になりますので、ご利用される方はお気をつけください。さあ、新しい駅ビル商業施設ミナモは来年春の開業予定となっています。国内外の観光客をはじめ、広島はスポーツ大国です。多くのスポーツファンも訪れる広島駅、そして駅ビル、どんな歴史を作り出していく場所になるのか楽しみですね。以上、あなたにプレゼンでした。